室生犀星の俳句その2、青梅の尻美しく揃いけり。乳吐いてタンポポの茎俺にけり。その中に目を吹くホダの混じりけり。鯛の骨畳に拾うよさむかな。春雨や明け方近き子守唄。薄曇り都のすみれ先にけり。行く年やネギ青々と裏畑。道のべは人の矢に入り豆の花。毛糸の黒ずみてたすしぐれかな。あんず甘そうな人は眠そうな。元日や山明けかかる雪の中。終戦の下は芝生の柔らかな。若水や人の声する柿の闇。新年の山のあなたは都なる。春の山ラクダのごとく並びけり。春の夜のちぶさも茜差しにけり。少女らの群がる芝生萌えにけり。炎天や河原を滑るカブトムシ。わらんべの花も若葉を映しけり。小春日の女の座る包みかな。雪降るといいしばかりの人静か。寒餅や紫含む豆の艶。黒焦げの餅見失うどんどかな。キリギリス隣の薄の闇に蹴り。君が泣か一人静かと言いに蹴り。冬深き井戸の煙を朝まだき。大見らしく水光いて明けやすき。昼かわず慣れもうつつを泣くものか。セミ一つ幹にすがりて泣かずけり。火の中の水引きそうは透けりけり。コオロギやロギンに変えるコタンザク。微笑めばエクボこぼる暖炉かな。蝶の羽の細かく震え混じりけり。水花や仏具を磨く棚心。セミ殻のついたるままや霧一葉。金沢のしぐれを思う日よけかな。少女らの白たえの足かぎろえり。秀才の富士の病や冬装備。
三歌集読み終えて狩りを聞きに行けり。雨細き若葉の裏の毛虫かな。固くなる目白のクソや冬近し。革命の裏切りをして墓参かな。地のくぼみへ吹きためられし落下かな。ずり雪の川に落ちたる響きかな。葉柳や川から直ちに水を打つ。もろこしの房が乾きし土曜かな。